夏至、有名俳人、俳句ラブ。2023年、令和5年の夏至は、6月21日から7月6日。夏至の日は、6月21日です。一年で最も日が長い日と言われ、この頃から夏の盛りに向かっていきます。夏至の例句をいくつかご紹介します。夏至の日を草木となりて山の人。夏至の日を草木となりて山の人。宇佐美漁目。山の人は夏至の一日を草木と溶け込み過ごしたのかもしれません。葛飾や夏至のツバメを顔の前。葛飾や夏至のツバメを顔の前。黒田桃子。東京でも葛飾のような下町には特にツバメを多く見かけます。すぐ目の前にもほらという景です。浮き沈む水のくぼみも夏至の昼。浮き沈む水のくぼみも夏至の昼。桂信子。釣り人の浮きが沈む川面のくぼみに注目しています。心澄めば土涛ぞ聞こゆ夏至の雨。心澄めば土涛ぞ聞こゆ夏至の雨。臼田亜呂。雨なので海に面した部屋で物思いにふけっているのでしょう。飯食いに出て肩ぬるる夏至の雨。飯食いに出て肩ぬるる夏至の雨。草間時彦。夏至の頃は雨の日も増えます。突然の雨に肩を濡らすことも。暮れなずむ夏至、ビフテキの血を流す。暮れなずむ夏至、ビフテキの血を流す。松崎哲之助。夏至とビフテキ合いますね。血を流す、たらりと目に浮かびます。地下鉄にかすかな峠ありて夏至。地下鉄にかすかな峠ありて夏至。正木優子。地下鉄の揺れでふと気づいた夏至で着地しています。お人柄、惜しみつ仰ぐ夏至の月。
お人柄、おしみつはおぐ夏至の月。高木春子。良い方に限って早く亡くなってしまわれます。ハープ弾く漁港の船の夏至白夜。ハープ弾く漁港の船の夏至白夜。飯田打骨。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録もお願いいたします。